ていうことを見ていきたいと思います。で、まず理由なんですけど、これは僕の考えなんですけど、そのこれはそのキム・ソナイという人がっていう、そのすごい上手いあのアジアオースマーモナシの人でオーストラリアで優勝したりとか、もう神ディベーターなんですけど、そのこの人が言ったのは、まあ、その最初の一手を仕切るともう終わりだと。その結構その誇張入ってると思うんですけど、その PM とか LO とかが仕切ると、まあ、あとはもうどうしようもないよねっていうところはあると。例えばディフィニションしくったとかだったら DPM からいやそんなディフィニションじゃないよとか言ってももう手遅れなので、ファーストスピーカーっていうのは重要だっていうことを押さえてください。じゃあ PM どういうことをするのかってことを見ていきたいと思います。これ試験なんですけど、多分 PM は多分3つのことが求められていると思います。多くの大会で、アジアとかでは。で、1つ目はそのコンテクストを言うということと、まあ、モデルを言うということと、スタートアーグメントを言うということで、まあ、これはそのどういうことかっていうと、そのコンテクストとモデルっていうのは要はディフィニションと一緒みたいな感じです。つまりそのこのポリシーを取るにはどこでいつどういう場面を想定してこのポリシーを取っているのかっていうことがコンテクスト でこのポリシーで誰が何をどんな風にやるのかっていうのがモデルで、じゃあスタートアーグメントっていうのが、じゃあなんでそれがそのポリシーがいいのっていう話です。なのでその難しく考えすぎずに、要はそのディフィニションをちょっとまあ詳しく言っているというか、エージャンでは特にそういうのを求められていると思います。これは何でかっていうと、そのそもそもモーションを肯定するためにポリシーとして GABA がサポートしているポリシーを肯定するために、そもそもじゃあどんなポリシーをサポートしているのか、だからどういう状況でのどういうポリシーをサポートしているのかっていうのはそもそも明確化しないと何も肯定しようがないので、そもそもじゃあどういう状況を話しているのかってことを明確化するのがコンテキストとモデルだと個人的には思ってます。で、じゃあそのコンテキストとモデルと、まあ、さっき言ったこの3つをそれぞれ具体的に見ていきたいと思うんですけど、コンテキストってのはつまりそのモーションに関係ある事例を述べることでどこの話をしているのかっていうのを、まあ、クリアにするっていうことです。例えば、まあ、この戦後保障の問題とかってことに関しては、じゃあどこのいつのどういう話をしているのっていうのを、まあ、言うっていうことをコンテキストと言うっていうことだと思います。で、コンテキストが重要になってくる、セットアップっていう意味で重要になってくることもあって、例えばそのリーガライズチャイルドレイバーってことはっていうモーションがあったときに、そのデベロッピングカントリーですってディフィニションする人がいるんですけど、デベロッピングカントリーって言ってもいろいろ幅があるわけであって、そのどれくらい発展途上なのかっていう国によってディベートは違ってきます。よくそのディベートを聞いててよくあるのは、ガバがいや S 級はソマリアみたいにもうみんなもうめっちゃ死にまくっててやばいのに、 AP だとなぜか政府がすごい機能してアメリカみたいになってるみたいなとかあるんですけども、そういうことはまあできなくて、それなんでかっていうと、そういうベネフィットっていうのはポリシーから来るベネフィットではないので、じゃあどこなのかっていうのをまずセットアップとして、どれくらい発展してるのかによって AP でどれくらいそのリーガライズする規制っていうのはどれくらい働くのかっていうことであったりとか、そのどれくらいする必要があるのかってことにも関わってくるの でどういう国なんだろうってことをまず明確にするのがセットアップとして重要です。まあ、ここまでは多分ディフィニションの説明と一緒なんですけど、ここまでディフィニションとして普通 NA とかでもどういう国だってことを話すのと一緒だと思うんですけども、今回言いたいのはそのコンテキストっていうのを深めることによってどんないいことがあるのかっていう話をしたいと思います。で、コンテキストを言うといいこととして、まあ、これはコンテキストはまずそのどう選ぶかって話をその前にちょっとしておくんですけど、コンテキストはまずまあモーションが規制しているときはまあそれに従えばよくて、モーション関係ないときはまあ LDC とかに従えばよくて、モーションと関係がありそうなコンテキストが見つかりそうなときはそれを選ぶっていうシンプルな形です。で、モーションと関係あるときっていうのは、例えばそのアースクエイクのモーションとかナチュラルディザスターのモーションとかだと、ああ最近日本とかであったなみたいな感じでそのコンテクストを選べばいいし、例えばまあ移民問題だって話があれば、まあ EU とかアメリカとかそういうところを選べばいいんじゃないかなと思います。まあこれはそんな重要じゃないです。で、コンテクストを言うと何がいいのっていう話
なんですけど、まず一つ目に、なんでプランを取らないといけないのかってことを説明することができます。例えばインベルノースコリアってあった時に、その最初のファースト PM が出てきてって言ってイントロとかのところでコンテクストとして、例えばそのレフジーが増えているっていうコンテクストであったりとか、サンクションとか逆にそのハームしてるって話だったりとか、あとはさっき多分12月とかに止まったと思うんだけど、ミサイルとかをその作っているっていうことであったりとかっていう感じで、その現在今この問題が起きているんだってことを場所を特定する中で、その場所を説明することでそのネセシティっていうのを深めることができるっていう意味で、コンテクストっていうので、まあ、かなり重要な役割を果たすと思います。で、まあ、2つ目にいいのは印象操作をすることができます。つまりそのトレンドが現在あるよねっていう話をすることで、そのオポはそのみんな現状の社会にあるトレンドと反したことをやってるんだよっていうことを見せることで、ガバの方が普通のことをやってるんだよっていうふうに見せることができます。その印象操作っていう意味ですることができます。例えば、まあ、1年生の大会とかでちょっと見ててあったのがペットに関するモーションで、まあ、これはペットってことのユニークネスとか非常にあるモーションだと思うんですけど、まあ、それ以前にアニマルライドっていうのをプライオライドしてるっていう環境がかなり大きくなってきているっていう、そのノームが大きくなってきているっていう話をすることで、まあ、人間の権利よりもアニマルライドの方が大事だっていう ムーブメントがあるよねっていうことを言うことによって、じゃあアニマルライトってのが大事なんだっていうその前提をジャッジにそもそも伝えることができる、ジャッジがそういうふうに思うことができるっていう意味で、これは重要なんじゃないかなと思います。で、3つ目に、これはまあ難しいですけど、ティッピングポイントっていうやり方で、そのプロブレムがすごいある、みんなが知ってるプロブレムがあるんだけども、今それを変えるチャンスがあるっていう唯一のそのオポチュニティが今現在あるっていう話をすることによって、ポジションを取らないといけないっていう話をすることができます。で、これは多分ネットとかに上がっているんで、まあ、ぜひ見てほしいんですが、自分が好きだってこともあるんですけども、オーストラリアの2009年のグラファイとかで、あとはそのイスラエルとパレスチナの紛争とかがかなりデイリーにもう人がどんどん死んでいるっていうすごい状況の中で、今これを解決するような打開策が生み出されている、その打開策を取るべきだっていうふうに言うことで、今このポリシーを取らないといけないっていうことの重要性を増すことができます。今までこのバーバー言ってきたんですけど、まあ、まとめるとコンテクストってどうやるかっていうと、まずスピーチ出てきて最初のイントロのところでコンテクストですけど、は例えばノースコリアで、そのノースコリアで今人がたくさん住んでて、ミサイルとかも撃たれている状況です、こういうコンテクストの中でどういうことをしようかというディベートですっていうふうに、ディベート全体をフレームすることによって、現状でやばいんだって話だったりとか、こういう人を取らないといけないんだっていう話を捉えたりすることができます。なのでスピーチの初めに用いられます。これは知識がないとちょっと使いにくいので、リサーチをするといいかと思います。今のコンテクストの話じゃないと分かりにくいとかありますか？分かんないとかって言ったら大丈夫ですか？じゃあモデルの話に移りたいと思います。で、モデルってのは、まあ、どういうふうにプランが働くのかっていう、端的に言うと、まあ、そういう話です。そのプランとして、じゃあ誰が何をするのかっていうことをクライファイするっていうことです。で、エージャンで特に求められているのは、モデルをちゃんとデフィニションのところでクライファイするっていうことが求められています。例えばよくあるのは、そのディフィニションのところかで I have three conditions って言って3つのコンディションがあるよってだけを言う人とかもいるんですけど、エージャンとかで結構求められているのは、そのどういうふうにポリシーが働くのかっていうことを具体的に言うっていうことが求められています。その普通のコンディションとかじゃなくて、カバがどう働くのかっていう話が求められています。これは後でちょっと言います。で、まあ、モデルが大事なのは
さっきも言ったけど、ポリシーの中身、ポリシーが何でいいのかっていうディベートなので、じゃあポリシーとして何をサポートしているのかっていうのを明確化する必要があります。で、なんでモデルをその具体的に言った方がいいのかって話をちょっとしたいと思います。で、モデルが大事なのはまずポリシーを明確化するっていうことです。これがその不明確だっていうふうにそのネガティブな移動がアンクリア、アンクリアって言って、じゃあ違う、うんうんって名付くっていう、その悲劇が国際大会ではちょっとよく見られるんですけど、それがまあトラウマになると思うんですけど、結構イチャモンをつけてくるってことを、まあ、まず防ぐことがあります。例えばオーガントランスプラントフォープロフィットでオリーガライズするときに、多分いろんな疑問が多分生まれてくると思うんだけども、多分ここだったらインフォメーションがあるのかって話だったりとか、プライスはどうやって決まるのかって話だったりとか、どういうふうにエクセンジするのかって話とかっていうのがあると思います。で、これで3コンディションって言って、これ3つを言うんじゃなくて、結構エージャーとかで特に求められているのは、そのどういうシステムが働くのかっていうのを具体的に言います。具体的には、例えば人がドネートしたかったら、まずその人は病院に行きます。で、病院に行って医者の診断を受けます。医者の診断を受けて、その健康であることをまず示してもらいます。で、その健康であるその人がドネートをするにあたって、医者からある程度の情報、どういうリスクがあるのかって話を受けます。で、それを受けてある程度考える時間を取った上で、その人がそれでもドネートしたいのであれば、その人ドネートを許します。で、そこにおいてその医者が病院間で情報を共有して、その値段っていうのをまず決めます。で、その値段に基づいてオペレーションをして、ドネートしますっていう形で、どういうふうにその人が動いていくのか、どういうふうにシステムが動いていくのかっていうのを具体的に明確に言うっていうのが重要です。で、2つ目なんですけど、まずそのここの議論にタックルするようなオルタナをあらかじめ提示しておくっていうことができると思います。例えばドラッグ、そのオールドラッグをリーガルにするっていう、ちょっとまあ守りにくいモーションだと思うんですけども、結構ここはいろいろ言いたい方だと思うんですけど、ここで例えばなんか子供に影響したらどうなるんだって話は、まあ、そもそも年齢基準をもともと持っておくし、その結果が分からないじゃないかっていう人にはインフォメーションを与えるよっていうことをまず言っておく。もしくは他に、ここが例えばそのドラッグを得たらその犯罪を犯すようになる、そのドラッグでハイになってて何も分からずにクライムを起こすようになるっていうふうに言われたら、例えばそのオランダとかでやってるように、あるその区画を作って、その区画だけでそのドラッグをやらせる、ハイになる状態の時は、まあ、そこに移せるっていうモデルを作ったりとか、いろんなモデルを作ることによって、ここの議論っていうのをあらかじめその排除しておく、もしくは一緒になってほしくないところを排除しておくっていうことができます。で、こういうモデルの使い方です。で、モデルを使うにあたって注意なのは、コンディションをつけることで自分のアーギュメントが死ぬことがあるっていうのを意識した上でコンディションはつけてください。例えば、まあ、よくあるのはマリファナを合法化しますって言ってるけれども、で、オポがちょっとマリファナで健康に被害があるっていうのはちょっとアーギュメントが怖いって言って、監修だけにしようって言ったら、他のガバのアーギュメントが全部死んじゃう、そのフリーダムチョイスだって言ってるのに、いや見るだけはいいよみたいな、いやフリーダム調子じゃないじゃんってところであったりとか、ブラックマーケットをタックルしたいって言ってるのに、いや干渉用だけでしょっていうことになるから、全部アーギュメントが死んじゃう可能性があります。で、これを意識した上でオポのアーギュメントを排除するってことを考えてみてください。で、まあよくあるのはソフトモデルとハードモデルっていう話があって、現状から近ければ近いほどソフトなモデルです。つまりその現状からあんまり変わらないからソフトなんだけども、ハードっていうのは S 級からすごい離れてる、その現状とは差がすごい明確なモデルのことを言います。で、コンディションをつけなくてソフトにすると何が問題かっていうと、現状と一緒だから差がない、ベネフィットがないし、もう意味不明
になるので負ける可能性がすごい高いです。でハードにすると差があるのでこのハードも出るんですけど、その分ガバのベネフィットは絶対出ます。まあ、やりすぎると陰性になるんですけど、そのオールドラックでいや何も規制しないよ、もうみんな使っていいよ、街中でも使っていいよ、もうみんなハッピーハッピーチョイスだよっていうふうに言うと、いやそれはさすがに陰性でしょってなると思うんですけど、ある程度差を設けない、例えばオールドラックなのにマリファナだけとかするとそもそもモーションから外れてるしベネフィットも少ないので、ある程度その現状からどんだけ違うのかっていうところに意識を向けた上でなるだけハードにするっていうのが、まあ、自分からのおすすめです。で、そのモーションをそのまま解釈すれば、海底のモーションはミドルからハードのところにあります。まあ、あまり良くないモーションじゃない限り、多分その現状からすごい離れてるっていうことがすごい多いです。なので、モーションそのままディフェンションしてれば、大抵はまあハードのところに落ちるので、コンディションをつけすぎてソフトになるのをあんまり避けた方がいいんじゃないかなっていうアドバイスです。で、まあ、守りにくいモーションだったら、ある程度コンディションをつけて、陰性の位置からちょっと遠ざけるっていうことをやってみるといいかもしれません。で、注意点その2として、ディベートの本質は、まあ、あくまでアーギュメントだと思います。つまりモデルは強い武器なんだけど、でもなんでそのポリシーがいいのかって話をしないと、いくらポリシーの話をしてもその良さっていうのは伝わらない、その理由がない限り。なのでそのモデルも大事なんですけど、アーギュメントにも気を使ってください。でよくその海外の上手い人で、まあ、例えば夏目にしてたそのテープとかはモデルをすごい説明して、例えば7分中4分喋ったりとか、自分が聞いた音源で7分中6分喋ってパンって手を打ってからアーギュメント話したってことがあるんですけど、それはなんでそれをやってるのかっていうと、そのコンテキストとモデルを説明する中で現状の問題と AP のメカニズムを全部きれいに言ってるから6分とか喋ってもなんとかなるんですけど、そういうことをやらずに6分間モデルだけ喋ってるとかなると、それ議論として立たないので、なのでその生徒が6分喋ってたから俺もモデル6分喋ってるぜっていうのはちょっと違うよっていうことです。なのでプレパの時間とかも気をつけるのはいいんですけど、あんまり気を取られすぎないようにしてください。モデルに関して質問ありますか？以上です。じゃあスタンスとアーギュメントの話に移ります。で、まあ、スタンスってよくみんなさん言うんですけど、スタンスって何なんだろうちょっと考えてみたんですけど、多分問題にどういうふうにアプローチするのかっていうことが、まあ、スタンスで、その現状から、まあ、ある理想としているものがあって、でも理想としているものがあって、それと SQ と理想しているものが乖離している、でそれがプログラムでモーションによってこれを一致させようっていうことです。じゃあこのスタンスなんですけど、このアプローチする方法っていうのがスタンスです。なのでよくそのファーストスピーカーが、まあ、どういうふうにアプローチをするのかっていうのはディベートのそれこ その基礎を作るってグラウンドを作るってことの根幹であるので、どんなふうなこの理想としててどんなふうにアプローチしたいのかってことをスタンスで言ってください。でよくそのスタンスはこれですって言ってアーギュメントを全部言って That's why we did the course みたいな感じで言う人がいるんですけど、その全部言ってほしいってことではなくて、スタンスっていうのはじゃあ何がを目指してて何が問題なのっていうこと、君じゃ何をしたいのっていうのがジャッジが一番ディベーターに疑問に持っていうことなので、あれがしたいんですっていうことだけを言ってくれればいいです。なのでそのスタンスでどう言ったらいいんだろうって待ってる人とかは何を目指してるのかだけでも言えば、まあ、ある程度まあ何を言いたいかは伝わるので、こういうことを意識すると多分いいと思います。でアーギュメントなんですけど、アーギュメントは、まあ、今のがスタンスっていうのはスタンスは、まあ、結局ガバが何をサポートするのかって話なんですけど、それをディテールに言ったのがアーギュメントっていうことになります。でそのアーギュメントをファーストスピーカーとセカンドスピーカーでどう割り振るかっていうのがチームスプリットって言われます。
で、ファーストスピーカーのアーギュメントと、じゃ何をファーストスピーカーで言ったらいいんだろうとか、何をセカンドスピーカーで言ったらいいんだろうっていうのが、結構その質問とかもよくあるんですけど、ファーストスピーカーのアーギュメントっていうのは、コアでモーションから明らかなアーギュメントっていうのが、ファーストスピーカーのアーギュメントだって言います。つまり、一番モーションから影響を受けるアクターが、どう変わるのかっていう話が、一番重要なアーギュメントだと言えます。なんで一番重要なアーギュメントはファーストから言った方がいいかっていうと、単純に話す時間が長くあるから。つまり DLO とかで言おうと思っても前に21分喋っててそれへのリスポンスとかしないといけないけど、 PM はとかだったら7分間がっつり喋れるし、 LO でもリピュートして4分以上喋れるし、 4,5 分喋れるしってことを考えると、一番大事なアーギュメントはファーストスピーカーからちゃんと話した方がいいです。例えば、まあ、例えばテレバイスデスティナリティとかその死刑をその放送するっていうモーションとかで、ファーストスピーカーから、まあ、そのメディアの視聴率が上がってエコノミーいいとかいう話をされても、いやそういう話じゃないでしょって多分みんな思うと思うんだけど、それなんでかっていうと、一番影響を受けるのは放映される、まあ、中人と放映されることを見るっていう、その市民がどういうふうにその試験で考えを変えていくのかって話だと思うので、その一番影響を受けるのが誰だろうっていうことを考えると、それはこのアーギュメントのスピリットとしてはいいのではないかなと思います。なので、まあ、今までにそのコンテキストモデルとかとアーギュメントとかっていうのを前提に、まあ、今回の今日とかのスピーチとかを気をつけると、多分ファーストスピーカーから大事だと言えるんじゃないかなと思います。前にも言ったように、そのファーストスピーカーがからその説得っていうのが始まって、まあもう一回ティム・ソナイクを出すと、ティム・ソナイクが来たのはそのファーストスピーカーがそのどう喋り出すのかってことで、もうジャッジはその心理的に無意識的に説得されるのかされないのかっていうところとかに若干影響してきて、それは人だからある程度その説得させたいっていうこととかはどう伝わるかっていうのが重要だから、ファーストスピーカーがどういうふうに説得を始めるのかっていうのはすごい重要になってると思うので、そこら辺を気をつけてください。何か PM に関して質問ありますか？大丈夫ですか？じゃあ LO の話をしたいと思います。まあ、LO っていうのはさっき挙げたテクニカルで何をやるのかって話だと、まあ、ガバイにリスポンスして、まあ、アーギュメントに耐えるっていうことが求められていると思います。でこれはその通りです。で、まあ、エンゲージに関してはちょっと後で述べるので、じゃあネガティブとしてどういうふうにケースを出していくのかっていうこと、今まで見たように、その PM が今言ったような形でケースを出していくために、じゃあここはどういうふうに対応していくのかってことを聞いていきたいと思います。で、まあ、リフィートとアーギュメントをそういうふうにするにあたって気をつけるべきことっていうか、その心構えっていうのをちょっと伝えるために、まあ、3つのことを話します。で、オポのストラテジー、そもそもそのこれはエージェントとかは離れてディベートとして、そもそもオポがどういうふうなストラテジーをディベートに対して取れるのか取るのかっていう、その原則としてのストラテジーなんですけど、まあ、オポジションはどれに賛成してどれに反対するかを選ぶことができる。つまりモーション全部を否定しなくても、モーションの一部というか、ガバが出してきたプログラムとかを例えばアクセプトした上で、それでもモーションにオポジするって形だったりとか、全部ガバが言ってきたことに全部反応する必要ない。例えばガバがアフリカとかで飢餓で人が死んでるって言われて、それは反論しようがないというか、それはそうだよね、それまで反応する義務っていうのはオポにはなくて、オポっていうのはそういう何かをアクセプトした上ででもモーションに対して反対するっていうことができます。で、まあ、具体的にどういうことかっていうのを見ていきたいと思うんですけど、例えばこういうモーションがあるとする、そのデベロップメントエイドに関してその
エイズを上げる先の国がデモクラシーであることを必要条件としますっていうときに、ガバはデモクラシーめっちゃいいでしょ、だからデモクラシーじゃない国はにプロブレムがあって、それを変えるってことが理想だっていうふうに言うと思います。それでプラスエイドっていうのはすごいエフェクティブにその問題を解決する方法だから、これもうちょっと取った方がいい、しかもエイドを使うことは正当化されるっていうふうに言うと、まあガバのケースとして、まあ、理想である姿と現状というのがすごい乖離してて、それをまあ一致させる手段なわけだから、それからガバとして強いケースになると思います。でオポはこの3つに3つのどれを反応し、どこをコンシードしてもいいし、どこを否定してもいいです。つまりデモクラシーはいいって認めた上で、でもこのエイドっていう方法は良くない、エイドっていうのが逆に働かないし、むしろハームを生むっていう話をするであったりとか、逆にその現状と理想を一致するっていうことを認めた上で、そのつまりデモクラシーがいいってことを認めて、エイドっていうのがエフェクティブだってことを認めた上で、でもエイドは使っちゃダメだよねっていう話をするであったりとか、そのスタンスとしてこのこういうそのアファーマティブのスタンスと、その一個一個のどこをアクセプトしてどこをアクセプトしないかってことを選ぶことができます。なので、そのエイドを使うことはいけないってことだけを言うってことはできるし、ワークビリティがなくて逆に人が苦しんでしまうエイドがなくてってことだけを言うこともできます。で、まあ、若干ラディカルにデモクラシーっていうのが必ずしも良くない話もすることができます。例えばウィークデモクラシーだったら、まあ、かなりこのモーションによって作られるデモクラシーは良くない形のデモクラシーであって、むしろ現状で若干変わってきつつあるデモクラシームーブメントをサポートする方がいいっていう話であったりとか、そのどこに関して反応するっていうことも選べます。でもどこに関して反応するかを選ぶっていうことがスタンスに関わってくるということになります。まあ、上の例はさっき言ったように、そのアファーマティブがその現状で差別がやばい差別がやばいで、ここは差別を解決するのがバーデンですとか言ってきたときとかにも、いやいや別に差別を解決するのがバーデンじゃなくて、差別があるのか認めるけれども、ガバのケースでもっとその差別が悪くなるよねっていう話をすれば、モーションを否定している、もしくはそのガバのポリシーがの方が悪いって話をしている、つまり自分たちのネガティブのポリシーが悪いことは認めるけれども、でもガバのポリシーの方がもっと悪いよねっていう話をすれば、オポのポリシーの方がいいって話にはなります。こういうふうにオポはどこを反応するか、どこを反対するかということを選ぶことができます。で、唯一のコンディションはモーションにコンシードしないでください。そのこれもいいよ、それもいいよ、それもいいよって言ってて、でいやモーションもいいよって言ったら、いやオポモーション反対してよってなると思うので、モーションに同意するっていうのはさすがにやめてください。で、あと同意もしすぎないようにしてください。それさっき言ったハードモデルとソフトモデルみたいな感じで、ガバのモデルと近くなれば近くなるほどオポの反応がなくなっていくので、スタンスとしてどこまで同意すればスタンスとして問題じゃないかっていうところを意識した上で言ってください。でも特にオポのスタンスとしてな、このスタンスなんですけど、このスタンスってのはつまりどこに反対するか反対しないかっていうのはディベートの基礎になります。ここが反対しなければそこにディベートは起きません。もうそれはもうコンシードしたことだから、その対立が起きるところじゃないので、どこを反対しているのかっていうのをエローの段階でしっかりスタンスを明確化していくことが必要になります。なのでエローの最初のところで何をアクセプトして何をアクセプトしないかっていうことを言うことが重要になってきます。で、まあ、特にスタンスで重要なのは、その問題に対してネガティブがどう対応していくのかっていうのが一番重要になります。SQ とその理想の姿っていうのが乖離している中で、じゃあ起こってるのはプロブレムを認めたのか認めてないのかってことが重要になります。なんでかっていうと、側のスタンスの一番の根幹が理想から乖離してて解決しないといけないって言ってるわけだから、じゃあこの側に対してオポはどういうふうなアプローチをしていくのってことを示すことが重要なので、プロブレムに対するスタンスっていうのが多分一番重要になります。で、いろんな形での否定の仕方っていうのがあるんです。あとでちょっと具体的に見ていくんですけど、まず現象として起きてない、つまり理想とある理想はそうなんだけども、でも現状システムでその理想っていうのは達成されてるよねっていう話をするであったりとか、確かに現状はガバの言ってる通りだけども、別にそれは
現状の方が理想としている姿であって、そのそもそも理想しているものっていうのがそもそも違うよねって話をすることもできるし、現状と理想っていうのは確かに乖離してるし問題なんだけども、でも AP よりはマシだよねっていう話をすることもできます。まあ、具体的にちょっと見ていきたいんですけど、例えばガブがプロベルがちょっと現状でプリズナーとかがリハビリしてないみたいな、囚人がリハビリしなくてそれが問題だって言った時に、確かにリハビリするのは大事なんだけども、でも現状のシステムでリハビリしてるよねっていうふうに言えば、プログラムに対するスタンス、そのスタンスっていうことになります。つまりその現象として起きてない、理想とする姿はアクセプトするけど、2つ目にこの例で言うと、例えば現状でちょっとプリズナーがプリズンですごいサファーして苦しんでる、かわいそうって、確かに現象としては起きてるけども、別にそれはパニッシュメントであって、これは社会に波紋を起こしたんだから別にそれは問題じゃないでしょ、現象としては起きてるけどもそれは正当化される話であって問題ではないでしょということもできます。あるいは確かにリハビリが変異していることは認めるし、リハビリというのは重要だと認めるけども AP の方が悪くないよねっていうふうなスタンスを取ることができます。なのでプログラムに対してどこに関してのプログラムを否定しているのか、プログラムを現象として否定しているのか、問題として否定しているのか、もしくはそれをアクセプトしているのかどうかっていうことが一番重要になるので、プログラムに対するスタンスというのをまず LO は最初の多分第一声ぐらいでは多分意識した方がいいと思います。アーギュメントに移る前にそもそも何をしたいのかということを明確化する必要があると思います。でこれと似てるんですけど、よくその GABA がデフィニションをして OPPO は別に何もしなくていいみたいなことを多分 NA とかのイメージのことであると思うんですけども、何をサポートする店を OPPO も OPPO のポリシーが何なのかってことを説明することがすごいよく求められます。つまりなんか OPPO は SQ をサポートしますっていうだけじゃなくて、 SQ をどういうシステムをサポートしているのかってことをいろんな最初の段階で求められることが非常に多いです。例えばリハビリとかだったら、例えば現状ではビジナーっていうのをリハビリセンターに送って、リハビリとかのその経過っていうのをしっかり見て、どういうふうにリハビリしているのかってことをチェックとしているシステムだったりとか、どういうシステムを OPPO がサポートしているのかっていうのを最初にクラリファイするっていうのがすごい重要になってきます。はい、なので例えば移民問題とかであれば、イリーガルイミグランツが多いよねって話とかであれば、現状は確かに乗っていなくたけども、ある程度まあ監視とかを置いたりとか、ある程度そのトランスターネスをもっと増やせばいいってオルタナであったりとか、どういうふうなシステムをやるのかっていうこととかを、ここも最初の段階で出すことが大事です。なんでかっていうと、スタンスと同じようにオポとして何のポリシーをサポートしているのか、何のポリシーにオポージしているのかっていうのを明確するために、自分たちが支持しているポリシーっていうのは言った方がいいので、これを見ていいと思います。以上がファーストスピーカーなんですけども、なので今まで言ったことを、このモデルとかスタンスを意識した上でリピュートとかアーギュメントとかっていうことを考えていってください。何か質問ありますか？じゃあセカンドスピーカーの話に移ります。ファーストスピーカーと比べてそんな量はないです。なのでもう終わりに近いので、まあこれはセカンドスピーカーっていうのは単純に言うとアドバイスはないです。なんかごめんなさいって感じなんですけど、そのまあすごいそのなんかいろいろと海外の人の名前出しても悪いんですけど、そのまあ、とある、まあ、世界大会でも優勝してる人で、まあ、オーストラリアのメインのスニーファイまで行った、そこでディフィティもしてたその人がセカンドファーストスピーカー何やるのかすごい説明した後に、セカンドスピーカー何やるのかっていうと、リフューとしてサムスミニューを言えで、ウィップはみたいな感じで、そのセカンドスピーカーっていうのは本当にそのって言われるぐらいアドバイスはないです。なんでかっていうと、ラウンドによってやることがすごい違う、リフュートに対する時間配分であったりとか、アーグメントの時間配分であったりとか、どれくらいケースが続いてどれくらいケースをサポートしないといけないのかってことによるので、ジェネラルなアドバイスはまあできません。なのでまあリフュートをしてアーグメントいってくださいっていうだけです。まあでもそれだけだとちょっと何なので、
ちょっとリフィートとアーギュメントに関して言いたいと思います。でリフィートなんですけど、まあ当たり前なんですけど意識しないといけないのは、リフィートがアーギュメントと同じ説明量を持つことは絶対無理です。 DLO が7分しか全部でスピーチがないのに、21分全部の、ガバのスピーチだったら14分全部の議論と同じ説明量を持たせるのは絶対に無理です。そのリフィートとして相手と同じだけの説明量をするのは、まあすごい早口でね喋る人が、まあそのずっと鼻呼吸だけしてずっと喋り続けられる人がいれば、多分いるんですけど、まあ、そういう人がいればそれをできます。僕の身近にいるんですけど、そういう人ならできるかもしれません。そのアーギュメントと同じ形で相手の 2,3 倍早く喋れば確かにいけるかもしれないけども、ちょっとまあアベレージリーズナブルパーソン的にはちょっとしにくいっていうことを考えると、どこにそこを意識しないといけない。でもリフィートは絶対しないといけないという時になると、大事な点にリフィートは絞らないといけない。これ前提なんですけど、当たり前のことだと思うんですけど、その全部には反応できなくて重要なところだけを見ないといけないっていうことになります。どこが一番相手をの一番弱いところで、どこが一番自分たちのケースで相手に傷つけられたかっていうことを一番意識しないといけない。論理の構造としてどこのアサンプションが切られてやばい状態にあるとか、相手はここがアサンプションだとか、何が問題なのかってことに常に論理的に意識しながらスピーチを聞くっていうのがディプティには求められるんじゃないのかなと思います。でまあそれにあたってのアドバイスなんですけど、まずよく聞いて落ち着いて考えること。なんかバーって相手が喋ってきたから、やばい何言ってんのってなるんじゃなくて、落ち着いて、じゃあ結局相手たくさん言ってるけども、結局ここのリーズンがアサンプションで、これが全部論理の根幹だよねっていうことを意識する。どこが一番弱いところなのってことを意識した上でそこを叩くっていうことを常にラウンド中に探し続けるっていうのがディフュートで一番大事なことだと思います。2つ目に重要になってくるのは、事前にある程度考えておくことができます。そのプレパは30分あって、これは、まあ、5分最初に3モーション選んで、まあ、ある程度ブレストしてみんなで話してってあると思うんですけど、みんなで話して PM パースピーカーが全部大事な話を言わなきゃいけないから、そこに詰め込んだ後に、じゃあ時間は余ると思います。余った時とかに自分のアーグルを伝えるのも大事なんですけど、じゃあ相手は何を言ってくるだろうっていうのをウィップの人とかと相談しながら、こういうことはコアな話として、相手はこれを言ってくるよねって話を考えておいて、これはこういうふうにリフュートができるんじゃないのかってことを事前に考えておくと、ある程度リフュートとしてもあまり慌てなくて済むっていうことはあります。なのでこういうことを意識しつつ、まあリフュートすると喋るのはそんな早くなくても、多分相手のケースを崩すことができるのではないのかなと思います。これはリコンストも同じで、相手が言ってくるリフュートを事前に考えておいて、それへのリフュートを考えておくこともできるし、相手のリフュートの穴っていうのを見つけることもできると思います。はい。で、アーギュメントなんですけど、これは、まあ、NA とかだと、まあ、サードアーギュメント、あー、6分55秒だ、ごめん、みたいな感じがあると思うんですけど、これはサードアーギュメントを強くだ、その、強い、まあ、ある程度、まあ、アーギュメントを強く出すことが、アーギュメントを出すことがまあ求められます。これは本当に求められます。まあ、なんでかっていうと、ダイナミクスまあディベートを動かさない、まず一つ目にまずディベートを動かさないといけない。その1個の石だけをずっと、6人もいるんだから1個の石だけをずっと言うんじゃなくて、他のアクターにどういう影響があるのかって話とかまですると、このポリシーに関してすごいダイナミックなディベートをできるってことと、まあ、2つ目にちょっとそういうことを言うと、このサーブアーギュメントを言うと、相手はそれのリスポンスの時間が取られてしまう。でそれを取られたら、相手はその分他の自分たちのコアのアーギュメントへのリフィットする時間もなくなる、少なくなってくるっていうこともあるので、相手を散らすこともできるので、サーブアーギュメントっていうのは出した方がいいんじゃないかなと個人的には思います。で、アーギュメントの話に見つからなくても、頑張ってアーギュメントの話に見せるっていうのが大事です。その例えばトレンドしか残ってないみたいになったら、いや、インターナショナルコンセンサスが出てきてて従う国義務があるみたいなで話にすれば、アーギュメントにはなる。だからその分析っぽくても、無理やりでもアーギュメントにするような、アーギュメントの形にして見せると、ある程度いいのではないのかなと思います。
で、まあ、出し方なんですけど、まあ、頑張るしかないんですけどね。なんかないこともあります。それもそれはギフトの宿命です。なんかファーストからなんかサードアグメント出したいからファーストに後ろを回さないっていうのは論外です。その大事な一周はファーストが出てないと、さっきから言ったように多分死にます。自分のスピーカーポイントが伸びてもチームが負けるので、まあ、どっちの方がいいかっていうのは人によるかもしれないですけど、多分チームが勝った方が多分みんな嬉しいですよね。うん、だと思うので、ないことはまあ宿命的にあります。まあ、ひねり出すのが大事です。で、まあそれだけだとさすがになんだなと思ったので、ある程度どういうことができるのかなってちょっと考えてみました。で、まずまあアクターを洗い出すことがまず大事です。つまりそのコアにアフェクトする人以外にどんな人にアフェクトされるのかって話を見るといいです。例えばチャイルドレイバーの話だったら、まずエローが子供の権利があるとか、子供がフォースされるとか、子供が傷つくっていうその一番の影響する人を言った後で、じゃあ子供以外にアフェクトする人って誰なの、例えば社会に対してどういうアフェクトがあるんだろうって話だったりとか、あるいはその大人のワーカーに対してはどういうそのカンパニーのインセンティブとして働いていくんだろうって話だったりとか、他にポリシーっていうのは1個の人だけアフェクトするっていうのはなかなか少ないです。どっかで誰かに必ず間接的にでも影響はします。そういうところを洗い出してみると多分いいと思います。常に長期的な姿勢を入れてみるっていうのはいいと思います。つまり、まあ、長期的な姿勢を入れると大抵社会の話に落ちるんですけど、大抵社会に対してどうやっていくか、例えばさっきのチャイルドレイバーで言ったら、例えば逆に子供をエクスプロイトすることで、まあ、カンティのデベロップメントに悪いから逆に社会全体にとって悪いって話は、その長期的に起きるじゃないですか。その少しそのチャイルドレイバーを取った直後に国がバーンってなんか崩壊するんじゃなくて、チャイルドがエクスプロイトされた結果どうなるのかっていう、長期的にロングターンにどういうことが起きるのかって話なので、長期的な視点を入れてみるといいと思います。で、3つ目に、これはちょっと自分の意見なんですけど、相手側の議論にカウンターする議論を考えてみると多分いい議論が出るんじゃないかなと思います。例えばあっちのエローがリハビリにとって悪い話をしてくるだろうから、逆にリハビリにとってもいいよねって話をディフィーでしようっていうことも考えられると思います。なんでこれがいいのかっていうと、リフュートの時間と自分のコンストの時間を一緒にできるから、まあ、コストエフィシエントなので、自分たち相手の議論にカウンターする話をすれば、相手は多分そこに気がすごい気を取られるし、自分たちのコアが消されてるっていうのはそこに気を取られるし、その分自分たちの計測してる時間っていうのも増えると思うので、この議論っていうのは、まあ、やりやすいんじゃないかなと思います。まあ、以上のことを元に、まあ、セカンドの人が頑張ってくださいということです。はい、じゃあ大丈夫ですか。あとはほんのちょっちょっとだけなので、リプライとスリーモーションに関して2、3分で見ていきたいと思います。リプライは、まあ、サマリーをしてください。で、まあ、ウィップと違うのは、ある程度中立的っぽいんだけど、実は内容がバイアスっていうリプライが求められます。そのリプライのイメージっていうのは、ジャッジがリーズンフォーディシジョンを言うみたいなイメージです。そのリプライスピーカーが、なので、そのウィップがすごいアグレッシブに言うことは大丈夫だと思うんですけど、リプライは落ち着いてスピーチをすることっていうのが求められます。だって、そのジャッジがリーズンフォーディシジョンの時になんかすごいアグレッシブに言ってきたら、こいつおかしいなってなると思うんですよ。バイアスだなって思うじゃないですか。っていうのは、なんかジャッジがニュートラルに言ってるように見せて、けど内容は実はバイアスっていうのがリプライにはあるけど求められます。なので、ジャッジはディベートを見終わった後にリーズンフォーディシジョンの過去形の、まあ、文法を使って言うことが多いと思うんですけども、リプライにも同じことが求められます。なので、フェアに中立的に見て、いや、その終わった後とかにそのジャッジの人に噛みつくこととかもあると思うんですけど、そういう時はもう意識しつつ、フェアに行ってうちら勝ったでしょっていうのを見せるっていうのがリプライの仕事です。はい、で、スリーモーションの話を最後にちょっとしたいと思います。で、スリーモーションでなんかランダムに選ぶとか、なんかどれでもいいからこれみたいな人もいるんですけど、きついモーションはどんだけ頑張ってもきついです。しょうがないけどきついです。本当にモーション選んでモーションでしくったら、あとどんだけ頑張ろうと思っても無理なところはちょっとあります。だってきついモーション選んじゃったんだからしょうがない
でそのなので最初の申し選びは本当に重要で慎重に選んでください、まあ、5分以内なので急がないといけないんですけど慎重にやってください。見たことないからこれダメっていうのはちょっと安易で、見たことないからダメでも他の申しその申しがめっちゃきつくて他の申しの方が簡単ってこともあるので、あと自分が一見きつくても相手よりきつくなければバーデンは低いので、そこはその比較的に見てどっちの方がいいかってことを見てください。でじゃあどうやって選ぶのかって話をちょっと自分でちょっと最後に考えてみたんですけど、まず自分たちの経営が立てやすいのかって話を考えてみるといいと思います。例えばプログラムがクリアだったら、まあプログラムは立つだろう、まあ、ネセシティは立つだろうってところは見える。このハームがクリアだったら、これ俺たちのハームは絶対立つだろうってのは見える。これがあると自分たちの守るもの、大きく守れるもの、守りやすいものっていうのは一個あるわけだから、これはまあ選ぶといいんじゃないかなと思います。で逆にオポだったらヤバのプログラムは絶対見えやすいからちょっとまずいかもしれないっていうふうに思うっていうのも逆に必要になるかもしれません。で2つ目に、まあ自分たちがエクセプションを守るのか守らないのか、相手がエクセプショナリーに何かをするのか、自分たちがエクセプショナリーに何かをするのか。そのエクセプションであればどんだけそれを言いやすいエクセプションなのかってことを見てみるといいと思います。例えば、まあ、リリジアスオーガニゼーションからの政治研究のバンスルってモーションであれば、例えば他の団体もポリティカルコントリビューションできる、政治研究ができる、経済の団体であったりとか他のいろんなグループもインタレスグループができる中で、リリジョンだけをエクセプションにするっていうのが、まずそのそれは側じゃないですか、エクセプションにするのは。でそうなった時にエクセプションにするのは簡単なのか簡単じゃないのか、守りやすいのか守りにくいのかってことを意識すると、これが簡単に守りやすいやつであればエクセプションを守るやつでも、まあ、証明しやすい。ただリリジョンっていうのが例えばエクセプションが証明しにくいと思ったらちょっとまずくて、ここはいや他と何が違うのって言えばガバのポリシーのユニークネスが消えてガバのケースが消えやすいので、エクセプションとして何を守るのかってことを意識すると思っていいかもしれません。はい、じゃあちょっと3分ぐらいオーガーしたんですけども、ちょっとこんな感じですが何か質問はありますか？あったら手を挙げて振ってください。手を大丈夫ですか？まあ最初に言ったんですけど、自分のレクチャーはまあいろんな他の人の動画とかレクチャーとかも参照しつつ自分の意見を立てたんですけども、まあ他の人のレクチャーも聞いて、まあ相対化してみてください。じゃあ以上です。朝早いのお疲れ様でした。